ウィンビー南柏校は、英語塾と英会話スクールの機能を兼ね備えており、ネイティブに負けないスピーキング力と読み書き能力を身につけるために英語の4技能をバランスよく伸ばすことを重視しています。経験豊富なバイリンガル日本人講師とネイティブスピーカーが協力して生徒のレッスンを行い、生徒一人一人に最適なクラス編成を大切にしています。英語を自信を持って使えるよう、ウィンビー南柏校で一緒に学びませんか？多彩なプログラムが用意されており、生徒一人一人のレベルや目標に合わせて指導を行っています。クラスは少人数制で行われ、充実した学習環境で確実にスキルを向上させることができます。楽しく効果的な授業を提供し、生徒の英語学習に対するモチベーションを高める取り組みも行っています。